いらっしゃいませ。東京カフェへようこそ。Alors, qu'est-ce que ce sera aujourd'hui? Salut tout le monde, c'est Suzuka。私今日はパリのキュロットというお店の前に来ています。さあ、このキュロットの中で一体何が行われているのか、鈴鹿チェック。キュロットさんの前にですね、すでになんかもう原宿系の格好をした方々がいらっしゃっていますけれども、さあみんなも早速お店の方に見てみましょう。もうね、ショーウィンドウがなんか可愛いの。これでもうどんなお店か分かっちゃったかな。何を売ってるんですか？何を中心に？にデッドストックのアクセサリーですね。フランスで見つけた、はい、でたまに日本の雑貨とかも扱ってます。今日は一体何が？今日はですね、 6% ドキドキという原宿のブランドの方を迎えて、はい、エクスポジションということでベルニサージです。デザイナーの増田セバスチャンさんを発見したので捕まえたいと思います。鈴鹿キャッチ、こんばんは。はい、こんばんは。はい、自己紹介お願いします。はい、6% ドキドキの、ディレクターをやってます増田セバスチャンと申します。あれですか、セバスチャンさんがデザインもされてらっしゃるんですか？はい、はい、僕が全部やってます。例えばちなみにこの彼女たちを紹介してください。はい、彼女たちはショップガールって、まあ、日本で呼んでるんですけども、お店のコンセプトを彼女たちが体現するメッセンジャー的な役割として、お店で毎日働いてます。はい、ご紹介。はい、6% ドキドキショップガールのゆかです。よろしくお願いします。ゆかさん の, あれ、今日のポイントはどこでしょうか？ポイントですか？ポイントはレインボーですかね。はい、メガニさんの今日のファッションポイントを教えてください。今日はワールドツアーアイテムのドキドキというリンクと T シャツを揃えてきたところです。はい、今ワールドツアーって聞いたんですけど、はい、一体何でしょうか？ですね、日本の可愛いっていうカルチャーを持って、まあ、世界中に普及するために、まあ、世界各都市をこうやって彼女たちと一緒に回ってるんです。セバスチャンさんのこれは自信があるなっていうアイテムをちょっと教えてください、紹介してください。そうですね、やっぱりこの革命という、バッジですね。これは2000年に、まあ、僕がデザインしたんですけども、この革命を考えた時にはいつもこの日常生活、普通の生活の中からちょっと抜け出すのはやっぱり大変だなっていうことで、それをいつもここを胸につけることによっていつも心に革命をっていうコンセプトでこういった商品を考えました。レボリューションもフランス人って言ったらもう革命ですからね。フランス革命といえばもうこれ革命バッジみんなもつけて。そうですね、本当につけてます街の人たちは。はい、あなたもつけてみて。ありがとうピアスですね。ありがとうピアスですね。はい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 、これはやっぱり日本人が読むとすぐ読めるんですけども、海外の人、フランスの人とかはこれを読めないんですよ。でこうやって歩いてると街中でこれなんて読むのって言った時にありがとう、まあ、メルシーって言った時に、まあ、コミュニケーションが生まれる。ボンソワー、サバ、ウィ。Alors, tu es fan de 6% Doki Doki? Oui. Pourquoi? Bah, c'est original, ça change. Puis, franchement, j'adore leur façon de s'habiller, leur imprimer. C'est, en plus, c'est une marque qui se voit pas beaucoup, donc... Kakume. Révolution!にエッフェル塔がいるんですけども、こう日本文化に席巻されてるエッフェル塔、パリ、フランスっていうイメージでちょっとディスプレイしてみました。これを撮ろうとしたんですよ、実は。これですね、これが原宿にあるお店。原宿？日本にもお店があるの？私行かなきゃ。ちょっと行ってきます。ふむね、こん